こちらの郵便局では局員たちが浴衣で対応していて涼しさを感じます。小京都中村の風情を PR しようと、四万十市が7年前から行っている取り組み、浴衣デイ。七夕の今日、企業や市役所の職員が浴衣で一日を過ごします。今年このイベントには市内14の企業や団体が参加。土佐中村郵便局でも朝から職員9人が夏らしい色合いの浴衣を身につけ、窓口業務を行っていました。いつもと違って動きにくいですけど、涼しさはいつもよりあります。普段と違う職員たちの姿に訪れた人は、可愛いなと思って見てました。なかなかこう着る機会がないので、お客さんも気分が違うんじゃないでしょうか。また中村駅でも、職員たちが浴衣を身につけ訪れた人を出迎えたほか、駅の構内には市民から譲り受けた浴衣をリメイクした七夕飾りや、地元の幼稚園児たちが作った短冊が飾られました。ありがとうございました。七夕っていうのもあって、浴衣姿でこう涼しく迎えられると、少しでもお客様にコロナのちょっと憂鬱な気持ちを少しでも晴れるような気持ちでお出迎えをさせていただいています。はい。いつもとは一味違った夏らしく涼しげな浴衣姿の職員たち。訪れた人は風情ある七夕の一日を楽しんだようでした。